ある村の寄り合い所に村の男たちが集まっていると、そこに一匹の愛らしい三毛猫を抱えた男が入ってきた。なあ聞いとくれ。ネズミ捕りをさせようかと猫を拾ってきたんだが、どうも見た目がよろしくねえ。可愛いのは悪かねえが、この見た目だとネズミからバカにされやしねえかと心配でよ。だからせめてニャマイだけでも強そうなニャマイをつけてやりてえと思うんだが、何かいいニャマイはねえかい？猫を抱えた男がそう言うと、集まっていた男の一人が、そうだな。とりあえず猫族の中で一番強いやつの名前でももらったらどうで？つまり虎ってニャマイにすりゃいい。そうかそうか。じゃあこの猫虎ってニャマイにすっか。しかしこれに待ったをかける別な男。いやいや、虎にゃんかより竜の方が強いに決まってら。昔から竜子の争いって言葉があるだろう。虎にゃんかより竜だ。なるほどね。じゃあこの猫竜ってニャマイにすっか。今度は別な男が待ったをかける。いや、竜なんかより雲の方が強いじゃねえか。竜は雲を掴んで空を登るって言うだろ。雲がなけりゃ竜は空が飛べねえ。つまり雲の方が竜より強いってことだ。そうかそうか。確かにそうだな。じゃあこの猫雲ってニャマイにすっか。するとさらに別な男が、いやいや、雲にゃんて風にかかっちゃ型なしよ。ピューッと一つ風が吹けば雲にゃんかチリチリに吹っ飛んじまうってもんよ。風の方が強いに決まってら。そうかそうか。それもそうだな。じゃあこの猫風ってニャマイにすっか。冗談言うないと別な男。